こんにちは、タルタロです。以前ツイッターでこのようなフリートを投稿したところ、ありがたいことに自分の動画を見てアドバイスが欲しいと言ってくれた方がいたので、今回は上げてくれた動画を見ながら自分なりのアドバイスを加えて紹介していきたいと思います。うまくいった回だけを切り取ったタイムアタック動画や個別モーションのうまくいったシーンだけを取り上げた解説動画とは違って、練習過程の動きを見るのもまた一つ学びになると思うので、よかったら見ていってください。またあらかじめ注意ですが、今回協力された方が不快になるような誹謗中傷などのコメントは絶対にやめてください。もしそのようなコメントを見つけた場合はそれなりの対処をさせていただきます。それでは見ていきましょう。今回はフォロワーのザンさんからテオの討伐動画をいただきました。改めてご協力ありがとうございます。さらにザンさん自身で反省しているポイントについても合わせていただきました。ご自身でもここまで綿密に分析されていてめちゃくちゃすごいです。ある程度要点をまとめるとこんな感じです。これらはかなりレベルの高い悩みだとは思うんですが、今回は討伐動画の中でスローやリピート、また自分の参考動画なども差し込みながら説明していきたいと思います。ここからは早速討伐動画に入ります。それではまず装備スキルから見ていくと、ティガたちで弱特産渾身値の最大会心率が 80% の構成ですね。おそらくベリオの胸装備を使った時に渾身がついてくると思うんですが、渾身がなくても強化方向で 100% を超えるので、今回はその立ち回りはあまり気にしないで良さそうですね。さてここからは実際のテオの討伐動画を見ていきましょう。おっと、ここでモンスターハンターライズ。開幕は小型に八角を取られてのスタートです。これにはハンターなすすべがありません。ということでここら辺からじっくり見ていきましょう。まずはテオの火炎放射に対してしっかり頭を捉えていく。この後は火炎放射後の後スキになりますが、もし僕だったらここは一文字切りでゲージを使わずに居合抜刀切りからの細かいコンボでゲージを貯めていたかなと思います。そしてテオのお手攻撃に対してしっかりいいとこを当てていく。居合の狙いどころはかなりいいと思います。そしてここが噛みつきが難しいって言ってたシーンですかね。見分けるのが難しいモーションはこの2つかと思います。左が素早い噛みつきで、右が溜めてから放ってくる斜め方向のブレスです。顔を払ってくるまでの予備動作がかなり似ていて、強いて違いを挙げるなら顔の向きや腕を上げてるか上げてないかくらいかと思います。ただこのくらい出の速い攻撃だと認識して考えてる暇はないので、これに関しては勝手に体が反応するまでひたすら練習を繰り返すのが一番の近道だと思います。あとは素早い噛みつきの方は吹っ飛ばされる攻撃ではないので、最初は斜め方向のブレスに居合を合わせるように練習して、素早い噛みつきの方は食らうのを割り切ってしまってもいいかもしれません。テオは結構動きがスピーディーなんで、僕も最初はのけぞらない攻撃には無理に居合を合わせないで、あえて居合のまま待機して次の攻撃に居合を合わせるみたいな練習もしていました。ただザンさんの動きを見てると、しっかり居合を構えられていたら居合の成功率はかなり高いので、例えば今のシーンも飛び上がりから居合決めた後に特殊納刀からの居合抜刀切りではなく、縦切りや一文字切りなどをやっていれば次の突進に居合が待ち構えられたかと思います。こういう後スキのコンボ選択で居合できるかどうかが変わってくるので、結構大事になってくるポイントですね。でこのシーンは腕が下にあったから兜は X を押してもよかったかな。そしてこの斜めブレスはしっかりと見て決めてきますね。やっぱ個別の技に対する理解度はかなり高いと思います。なのであとは技と技のつなぎ目にどういう風に行動していくかっていうのを考えるだけでかなりタイムは縮まるのかなと思いました。ここら辺とかも方向結構難しいと思うんですけど、しっかり決めてきますね。そして真下ブレスもしっかり近くしてギリギリの範囲外に離れてから兜。いやーうまいですね。たださっきからちょっと見てて思うのは納刀癖があるのかなと少し思いました。今のこの兜割りのシーン結局はひるんでしまったんですが、僕だったらここは横回避ではなくてディレイからの見切り切りからひるんだのを確認したら、そこで特殊納刀してこの斜めブレスに居合を合わせたかもしれません。確かに納刀からの抜刀攻撃とかは強い行動にはなるんですが、短期間でダメージを出そうと思うとやはり居合抜刀基準切りを使うことになるので、そう考えるとできるだけ納刀はせずに抜刀状態を維持したまま、どうやって特殊納刀で次の行動を待ち構えるかっていうところで居合の数が 1,2 個どんどん変わってきて、それがタイムに関わるのかなと思います。そういうシーンはサクッと飛ばしますが、3回ぶつけていくっていう感じですね。なんか瞬間移動した。この総竜から降りるところをできれば頭の方向に虫で近づいていけると無双切りも弱点に当てられるので、そこもダメージ結構変わってきますね。そしてここは特殊納刀の時間が切れてしまいましたね。
こういう特殊ノートが切れるっていうところもご自身の反省点に上がってたので、ちょっと見ていきたいと思うんですが、大事なのはここのひるみを見た時に居合を解除してもう一度構えられるかっていうところかと思います。このくらいのひるみ時間であれば居合抜刀切りから突き、そして特殊ノートが間に合うかと思うので、ひるみでテンポがずれたのを認識したらすぐに居合を解除してもう一回構える癖をつけるといいと思います。そしてこのシーンは居合抜刀切りをせずに待ち構えていたら今の攻撃に居合が当てられそうでしたね。そしてここもちょっとテンポがずれて特殊ノートが切れてしまうと、僕も何百回もやりました。でもこういうなんか頭に居合当てるところ本当にうまいと思うんですよね。結構自分では弱点に当てるのが課題とは言ってたんですけど、この点に関しては結構自信持っていいと思います。正直僕より上手くて震えてます。なのでどちらかというと居合の当て方というよりも居合の待ち構え方の方に重点を置いて練習するといいのかなと思っていて、うんま。なので個々の技の後スキーをなんとなく肌感で慣れること、あとは他のタイムアタックをしている人がどういうコンボを間に挟んでいるかっていうのに注目して研究してみたら、もうめちゃくちゃ変わるんじゃないかなと思います。あとはこういう細かいところで結構ノートを挟みますよね。僕は無双切り連携につなげるときにゲージが半分以下とかじゃなければあんまりコンボの途中で抜刀2連を挟むことはないんですけど、まあこれはそんなに悪いことじゃないのかな。そしてこのシーンが方向の後隙がわからないって言ってたやつですね。ご自身の反省で最後の方向は兜に行けないものとおっしゃってましたが、結論から言うとあれは兜に行っても大丈夫な方向です。左がザンさんのシーンで右が僕が持ってきたシーンなんですが、右側の方向はかなり上昇までが速くてその後降りてくるのも速いため、見切りからの兜の方が速いのにもかかわらず兜から着地したタイミングで攻撃を返されています。それでは同様にゆっくりの方向での自分のシーンを持ってきたんですが、同じように居合してから兜でその後に被弾をしないためには居合の着地の後に見切り切りを使います。今回のザンさんのシーンでも兜の後に見切り切りを入れ込んでおけばこの後の突進も避けられたかなと思いました。兜割りから特殊ノートや回避は間に合わないっていう時でも見切り切りは安定して間に合う時はあるので、この派生を手になじませることで安全に打てる兜の数が増えると思います。ここは相手の空中攻撃からの着地で少し欲張って居合が間に合いませんでしたね。居合が間に合わないのは慣れなので仕方ないと思うんですが、この場面だったら例えばここで横回避ではなくて見切りから特殊ノートに切り替えていれば次の行動には居合を合わせられたかもしれません。これもさっき話したできるだけ抜刀状態を維持するっていう話に近いかと思います。回避行動自体はかなり安定卓なのでいいと思うんですが、回避すると特殊ノートまでに突きを挟む必要があるところとか、あとは一応渾身もレベル1積んでるのでその観点からも見切りからの特殊ノートの方が適している場面は多いのかなと思います。そしてここいい先行阻止ですね。あとはまあ特に話すこともないかなと思うのでこのまま飛ばして終了ですね。お疲れ様でした。最後に今回のクエスト中に説明できなかったことについて補足を加えます。この周囲の粉塵の爆破タイミングに対して質問が来てたんですが、基本的にはテオが口をカチッと鳴らした後に爆発するのでそのタイミングで居合を合わせてあげます。ただし特殊ケースがあって、このように首をかしげた後については口をカチッと鳴らす少し前に爆発が来るので気持ち早めの居合入力が必要になります。というところで自分からのアドバイスは以上になります。ここまでご視聴お疲れ様でした。今回初めて他の人のプレイ動画を見ながらアドバイスをするという動画を作ってみましたが、こういう動画で参考になりましたでしょうか。ちょっと初めて作ってみたってのもあってどのくらい参考になったかとかがあまりわからないので、よければ Twitter やコメントとかで感想フィードバックなどをいただけたら嬉しいです。この動画の反響によってはまた Twitter でゲリラ的に募集するかもしれないですし、もし希望が多ければ今後メンバーシップなどを作った時にその特典としてアドバイスを加えていくみたいなのも考えています。また機会があれば他の動画とかも見てくれたら嬉しいです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。